こんにちは、速稼塾の久保です。前回に引き続き YouTube についてね、ちょっとお話したいと思うんですけども、前回 YouTube の怖さってことをお話ししましたが、今回はね、 YouTube の成功体験って一体何なんだろうなってことをね、まあつらつらと語ってみようかと思います。まあ、まずはね、成功体験っていうのは何なんでしょうかね。あの人は成功してる、自分は成功してるのか、いろいろ思うと思いますけども、こういう答えがよく返ってきます。成功なんてのは、その概念は人それぞれだよっていうのね、こういうふうにキムに巻かれるんですけども、じゃあ人それぞれっていうんだったら、あなたの成功体験はどういうふうな状態なんですかって聞かれた時に、その人それぞれをさささっと答えられるかどうかってことが、自分のゴールを設定するかどうかってことにつながるんですよね。特に期限と両目、これが同時にそこに入っていることが非常に重要になってきます。もしくはその状態が客観的にも明らかになっている状態ですよね。で、成功基準というのはそれぞれ自分で設定していいと思うんですよ。でも成功は人それぞれって言葉にケムに巻かれて、それ以上のことを考えなくなってしまうっていうのが現状なんではないかなと思います。ではですね、成功の基準っていうのはどのように設ければいいのか、私はこれね、8年間変わってないんでスラッと言えるんですけども、まずはね、金銭的経済的な自由ですよね。これ私月にやっぱり200万円前後だと思ってます。180万でもいいし、250万でもいいし、200万円前後です。これが100万円ぐらいだとちょっと足りないんですよね。ですので200万円前後に設定してます。これが金銭的自由ですね。だいたい月に200万円前後あれば、私は金銭的には自由になってるんではないかなと思います。まあ、そのぐらいで私の場合は大丈夫だということですね。で、2つ目なんですけども、時間的自由なんですよね。いくら月に200万300万稼いでも、忙しくって家にいることを楽しめないとか、昼寝ができないとかね、で思う存分自分の好きなことを好きな時にできるかできないかっていうふうに縛られるようだったら、これはあんまり成功だとは言えないんですよね。だから時間的な自由っていうのも大切になってきます。で、次、組織に属してないってことなんですよ。経済的な自由とか時間的な自由っていうのは、組織に属してるか属してないかによってかなり変わってきます。社員を一人でも雇ってしまうと、それはもう組織化されてしまうんですよ。その雇った社員に拘束されてしまいます。で、これね、ベンチャーしてても同じなんですよ。やっぱり誰かと約束をする状態っていうのは拘束された状態なんで、お互いにいいことがないです。何も約束しない状態でも、きちんと相手の期待に応える状態、これがいいんではないかなと思いますね。まあ、ちなみにね、億万長者合宿のリレーっていうのがあるんですけども、これは特に何かの約束をしたわけではないんですよ。ただやっぱり続いてるんですよね。月間で100から200は進むわけなんですよ。多い時には300話とか400話進むんですけどね、これは約束したわけではありません。動画を作ったら返信しなければならないっていうルールはありません。ただお互いにそのようになんとなく決まっていったってことなんですよね。こういうふうに拘束感のない、契約書もないなのに、契約書以上の信頼関係があるっていうのが、まあ、YouTube 活動では非常に大事なんではないかなと思いますね。で、最後にバッシングを受けてないってことです。社会からのバッシングを受けてしまうと、これは急速に自分のモチベーションも落ちるし、それから自分の活動も阻害されます。特に YouTube っていうのは、悪い評判が立つと、その作った動画の、ね、エッジランクがかなり下がって、いろんな人のところに表示されないっていう問題が起きるんですよ。まあ、ですんでね、バッシングを受けない状態っていうのが大事かなと思います。もしくはバッシングを受けた状態のところから出ていくってことでしょうね。このように4つの条件は私いつもあるんですよ。金銭的自由、そして時間的自由、組織に属さずにバッシングされていない、バッシングされるようなことしないという4つの条件ですね。これ4つを満たした時が、私は自分は成功したなというふうに考えることにしています。そしてそこにたどり着いたかたどり着いてないかっていうと、私はたどり着いてるんですよ。まあ、ですんで、こうやってね、サポートだけのアウトプットができるんですよね。何か私が商品を常に売ってるとか、誰かから何かをいただかないとできないって状態ではなくて、むしろ人に送り続けることによって、この YouTube 活動っていうのをね、充実させているということですよね。まあ、ですので、私にとっては YouTube っていうのはもうすでに終わっていて、もうあとは付け足しになってるんですよね。でも、もし何かトラブルがあった時に YouTube をもう一回使うかもしれません。ただそのためにこうやって繰り返し放送している部分もありますけども、まあ私ね、そこまでね、YouTube の例えばチャンネル登録が何万人もいなければとかね、再生数が一つの動画あたり何千回何万回なければ、自由はやってこないのかなっていうふうに思った時期もありますけども、全然そんなことはなくって、使い方次第ではチャンネル登録が5、6千人でも十分だと、再生数も2、300でも十分、今の4つの条件を満たせるなってことが分かりました。使い方次第ですよ。何も考えずに、ゴールも設定せずに、成功の基準も設けずにやってたらダメですけどね。はい、こんな感じになりますよね。で、究極的には今みたいな状態が整うと、
YouTube がなくても大丈夫という状態ができるんですよ。 YouTube の活動を私がねいきなりやめても特に生活に日々は入りません。もうYouTube がなくても大丈夫な状態です。ただ私は YouTube に登場するのが好きなんでやってるというね、本当になんか恩返しのためにやってるような意識ではあるんですよ、うん、だから私は YouTube 的にはもう自分で言うのはちょっとねおこがましいところがありますけども、 YouTube ありがとうお疲れ様卒業しましたみたいな状態ですよね。で卒業生が OB になって何ですかね、古巣に帰ってまだやってるみたいな感じですよね。校庭で暴れてるみたいな感じですよね。はい、それでこの YouTube がなくても大丈夫っていう状態を一日も早く手に入れることが YouTube 活動の成功なんじゃないかなっていうふうにここまでの話をねまとめさせていただきます。でそのためにはね、この1年その数字は自分の生命や生涯を支えてくれたかっていうことを考えると、例えば過去1年を振り返って、もしくは過去2年を振り返って、十分自分は YouTube から益を受けてるだろうかとか、 YouTube の視聴者さんとの関係はどうだろうかってことが分かってくるんですよね。でその上でいつ頃離脱できそうかなっていうふうに考えると、 YouTube との付き合い方がもっともっと分かってくるのかなと思います。要するに YouTube 活動するってことは何らかのゴールがあったわけなんですよね。そのゴールを過ぎて走り続けるのはいいんですけども、ゴールを設定せずに闇雲に走り続けてしまうっていうのは、これは成功には全く向かわない状態だと私は思ってるんですよね。だからこの YouTube がなくても大丈夫っていう状態になった時が本当の成功かなと思いますし、じゃあどうやったら YouTube がなくても大丈夫っていうふうに言えるのかなってこともあると思うんですよ。じゃあ最近ね、池早さんとかね、マラブさんとか出てこないなって感じるじゃないですか。これもうすでに卒業一丁上がりの状態なんじゃないかなと思うんですよ。YouTube がなくても大丈夫な状態ですよね。いや、もっと前から大丈夫だったのかもしれません。池早さんにしてみると、確かね、3年ぐらい前にブログの方から YouTube に入ってきて、1年ぐらいで10万人達成して、そして2年目の途中で去っていったみたいなスピード感じゃなかったのかなと思うんですよね。もちろん、全部が全部池早さんの真似をすればいいってもんではありませんけども、私の今までのこの理屈から言うとね、池早さんは YouTube がなくても大丈夫というね、非常に羨ましい世界に行ってしまったのかなと思います。まあ結末はちょっとね、最終的なところはなんかいろいろあったと思いますけども、最終的には本当なんだあいつはみたいな感じでね去っていったのかもしれませんけどね。私は動画あまり見てないんで詳しくは知りませんけども、うん、はい、ということでね、 YouTube における成功とは離脱ということなのかなというふうに私は定義してますけども、いかがですかね。私の場合は離脱したんだけど未だに居座ってるみたいなね、往生際の悪い人間かなと思います。ただおかげさまで YouTube を通じてその視聴者さんからそこまでね積極的にお金を集めなくても大丈夫になってきたかなと思います。そのピークが私の場合は47都道府県、オフ会だったかなと思いますね。あの47都道府県オフ会をやってる時にすでにその状態ができていて、もうなんかね、言ってみればお別れをするために皆さんのところに行ったみたいなとこだったかなと思いますね。ただやっぱり私ね、 YouTube の活動好きなんですよね。出しゃばりなんですよね。銭金に関係なく、成功とか成功じゃないに関係なく、私は YouTube の中の住人っていうのをこれからも生涯続けていくんじゃないかなと思っております。ということで YouTube の成功についてちょっとね、私なりに所見を語ってみましたけども、この辺自分がどういう状態になったら YouTube の成功をつかんだというふうに言えるのか、これはちょっとね、 YouTube 活動する方は明言できるといいですね。そうするとその明言したゴールに少なくとも迎えると思いますんで、ただ明言できない状態っていうのは危ないです。何をやってるのか分かんない、もしかしたら谷底へ転落するのかもしれないということになるかなというふうに感じですけどね、うん、何らかの目標を持ってやらなければ、うん、そこにビジネスが存在してるんだったらね、絶対に執着益これは設けないといけないのかなと思いますけども、いかがでしょうか。それではまた次回お会いしましょう。